車はかぼちゃ5万シリーズとサンマ。東上線とはあまり縁がない中でございやす。なんで縁がないのって、そりゃあ、日常生活で使わない路線やもん。あんま言うと特定されるんでこのはなしはぽい。では今回の撮影地の話の前にいきさつをば。東武9000系の老朽化に伴い9万系を製造すると東武が公表したんだけど VVVF じゃない搭乗者を置き換えると言って、搭乗マルーン車全員を置き換えると言い出したのだ。まず、9001万系の一部とサンマは VVVF 車よ。わしからすれば9000とガッチャマンズはさておき、サンマを置き換えるのは早くね。サンマはわしとためなんよ。という経緯があり、今回は鶴瀬からふじみ野にある東113号踏切道にて撮影しました。それでは本編へ行ってらっしゃい。
者の皆様、この動画でサンマを何匹見つけました？実は、この動画収録日のサンマの稼働率、なんと、15匹中、14匹も泳いでたんですよ。地上車見た感じ、この日はほぼサンマばかりやってん。視聴者の皆様、ぜひ動画を一旦停止にしてサンマを探してみてください。動画収録日にわしの近くで撮影してた同業者の方、お疲れ様です。踏切の幅が車1台分しかなくて狭かった。というわけで今回の動画はここまで。ここまでご視聴いただきありがとうございました。バイバイ。